皆さんこんにちは、放課後プリンセスの副リーダーまいまいことまいかです。はい、今週のメンバー紹介リレーはなんと小田切奈々ちゃんを紹介したいと思います。奈々にゃイエーイ。はい、皆さんこんにちは、放課後プリンセスのリーダーの奈々にゃこと小田切奈々です。イエーイ、みんな待ってたでしょう。奈々にゃはね、はい、こんなすごい可愛いですし、見た目をしているんですけれども、なんとすごいギャップの持ち主でゲームが大好きなんだよね。そう、ゲーム大好きなんです。あの RPG とか、うん、分からない。ロールプレイングゲームがね、私は大好きなんです。あ、ロールプレイングゲームなんだね。そうで、RPG。 あ、なんかマイカ本当にゲーム全然分からないんだけど、そんなナニアがね、ドラクエ、そう、ドラクエとかエルフとか、うん、まあ、結構王道の RPG とかも大好きで、うん、ポケモンとか、あとセブンスドラゴンとかいろいろやってます。すごいすごいいっぱいですね。さっきのそう、あとナナニアのポイントはね、猫ちゃんを飼っているところかな。そうだね、うん、あのね、あのスコティッシュフォールドのスポニャンとペルシャのペルニャン2匹飼っていて、毎日ツイッターとインスタグラムで猫ちゃんの写真、小田切家の猫ちゃん好き、うん、ハッシュタグをつけてあげてます。見てください。本当に可愛いので、可愛いです。皆さんぜひチェックしてください。お願いします。ということでね、今回でメンバー紹介リレーは最終回となってしまったんですけれども、皆さんメンバーのこと少しでも分かってくれましたかね。あ、分かったよね。ありがとうございます、見てくれて。で、最終回ということは、ということはもうすぐ放課後プリンセスのサードシングル青春マーメイドが発売になります。はい、青春マーメイドでは、うん、水の妖精人魚姫に私たち変身しています。はい、マイカはね、本当にずっとずっと人魚姫に変身していきたいと思ってたから、すごく今回ね、人魚姫に変身できて嬉しいんです。衣装もめっちゃ可愛いでしょ。本当ね、これ着るとテンション上がるよね。ね、めっちゃ嬉しい。皆さんのお気に入りの一曲になってくれてたら嬉しいと思います。発売を楽しみにしててください。